明けましておめでとうございます。加藤博之です。本年もよろしくお願いします。今日は1月4日火曜日、火曜日といえば微妙時間朝5時眠たいです。今年はいい感じになりそうな、そんな年でございます。そうですね、まあ、せっかくスーツも着てるから、じゃあ初詣に行ってこって行ってきました。まあ、スーツ着て神社行くとき行って、まあ、正式参拝ぐらいじゃないですか。まあ、僕の場合はですよ。だからまあちょうどよかったかなと思って行ってまいりました。そうですね、僕神社に行って、まあ今年1年変えていきますよと自分の中でっていう、まあ報告しに行ってまいりました。こういうことやりますよという決意表明の場だと私は思っております。そしてそうですね、また1年後にね、こうやって、いや、こういうことがありましたっていう感じで、その経験を糧にして今年はまたこういうことやろうと思いますっていうのが僕の初詣の参拝ですね。皆さんもおみくじ引かれると思うんですけど、まあ大吉が出た、吉が出た、凶が出たで、こうね、そのなんていうのかな、運試しみたいなものって思ってる方もいらっしゃるかと思うんですけど、僕が聞いたおみくじの引き方あるんですよ。今抱えてる問題、悩みを思いな、これをどうしたら解決できるか教えてくださいっていう、でおみくじを引くんですよ。そうすると、まあ、ここにこうやって神様からね、要はメッセージをいただけるんですよ。僕は今年運気を上げるにはどうしたらいいですかと教えてくださいという感じで引きました。そしたらね、ひとたびを我が前に来て一礼をなす者にはその人に従いて心力を加えて思いのままに研ぎ締めん、まして日を重ねて我を頼まん者においてやおや述べる祈るべし頼むべし、ということは、僕の前にひとたび僕の前に来た人が一礼をする者の人に対して僕はその人に従うわけですよね。要は相談事をした時の解決方法はこうじゃない、これがいいんじゃないのっていうこともあったりしたら、あ、それを素直に実行しろっていうことですよね。そういうことですよね。心力を加えて思いのままに研ぎ締め、まして日を重ねて我を頼まん者においてや祈るべし頼むべし、ということは最後の方は僕にお願い事をしてくる人がいるから、どんどんやりんさいっていうことですよね。それをもう、はい、わかりましたって、はい、喜んでってということで、はいの実践やりましょうね。はい、かしこまりました、喜んでいう感じで、そうすれば運気が上がっていくと。いや、ほんまに上がりそうじゃん、それやると。そうですよね。まあちなみに大大吉ってまあ一喜一憂しちゃダメって言いますけど、やっぱり嬉しい。うわ、大大吉が出た。僕ちなみに3回目大大吉、そうですね、あ、今はしてないんですけど、昔サラリーマンの時は1日までしてたんです。僕毎月1日に行ってたんですよ。まあそんなことで一喜一憂しちゃった加藤です。どうかな、とかのこと、願い事思いのか叶うべし、そりゃあ、なんかこうやって得を積んでいけよったら、なんか叶いそうですよね。
訴訟急ぎでないし、バイバイ大いに美徳あり。バイバイね、僕ねあまりこういうの得意じゃないんです、めんどくさいんですよ。こういうの縁組良縁あり、ティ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 リーなんかいいことあるかもね。旅行触りなく喜びあり、ほう触りなく喜び、東南と南方基地方角、そういうことです。四国行こうかな、じゃあ南東、南東って言ったら、まあ四国、あ和歌山、サッシー先生がいるとこだ行こうかな。待ち人来たる、待ち人来たる、良縁あり、これはもしかすると来たかもしれないまあこんなことやってたら困んな、行動を示さない限りは。まあそういうことも含めて今年も一年よろしくね。それではまた YouTube でお会いいたしましょう。じゃあね、バイバイ。